まる初夏地獄の軍団我らを狙う黒い影世界の平和を守るため Go! Go! Let's go! 輝くマシンライダージャンプライダーキック仮面ライダー仮面ライダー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 ジャンプライダーキック仮面ライダー仮面ライダーライダーライダーメンライダー一文字隼人は改造人間である。彼を改造したショッカーは世界征服を企む悪の秘密結社である。仮面ライダーは人間の自由のためにショッカーと戦うのだ。よーい、はい。落ちてるぞ、ピッチやめろ。あと15だぞ。おい、どうしたんだ。次期オリンピックを目指し特訓中の水泳選手が仲間たちの目の前で突然消えた。この不思議な事件は全くその謎が解かれないまま数日経った。怪魚人アマドニア。やはりショッカーの仕業に違いない。しかし末江選手が狙われたわけは何だ。俺の方は別に変わったことはなかった。君の方は。私の方も別に異常なしだわ。おかしいな。本部の情報は間違いないのか。間違いないわ。妙な音波の出所は確かにこの辺よ。そうか。 FBI でも相当の腕利きの君を汚したからには確信を持ってのことだろう。よっ、明日もう一度潜ってみましょう。ああ、よし。いいか、みゆき、兄ちゃんの泳ぎをよく見てろ。慌てないで手足をゆっくり掴んだ、うん、よし。でも深いとこじゃ怖い。ダメダメ、浅いとこで習ったってうまくは泳げないぞ。あ、いいか、お兄ちゃんうまいな。さあみゆき、ここまで泳いでこい。大丈夫だよ、兄ちゃんがついてるじゃないか。みゆき、どいた、早く来い。あっ、お兄ちゃん、あ、誰か来て。お兄ちゃん、誰か来て。お兄ちゃん、マリン、一体どうしたのよ。全然元気ないじゃない。ホームシックさ。いいの、ほっといて。ほら、怒っちゃった。だいたい子供のくせに一言多いのよ。ちょっと、ほら、ほら、え、ほら、お願い、やめて、やめて。おい、そろそろ飯にするか。タキたちも戻ってくる頃だ。いいわ
よ。滝さんなんて来なくったって二人でどっか行っちゃうんだもん。あれは仕事の仲間なんだよ。気にするな気にするな。だって滝さん海に行ってる私に潜りを教えてくれるって約束したのよ。滝さん、あんなところに誰かいるみたいよ。なんだか変だな。行ってみるか。どうしたの？お兄ちゃんがいなくなっちゃったの。さ、泣かないで。お兄ちゃんとはぐれちゃったの？お兄ちゃんが怪物に食べられちゃったの。なんだって？ね、詳しく話してちょうだい。この男なら相当の体力がある。すぐ改造し作業員にするのだ。アマゾニア、お前に与えた使命507計画は予定通り進んでいるか？期日までには必ず。ただ海底作業のため作業員の疲労が激しすぎます。体力のある人間をどんどん捕まえて一日の狂いもなく計画を完成させるのだ。その時こそ我々ショッカーの力は完全なものになる。恐るべき悪の組織ショッカーは密かに日本近海の海底にあるウラニウムの大宝庫に目をつけ海底工場建設の計画を立てた。この計画をショッカーは507計画と呼んでいた。その頃一文字隼人は水泳選手が突然消えた事件をショッカーの仕業と考え、その謎の究明に取り組んでいた。やはりあのプールの水はここから直接海に流れているのか。須江選手を誘拐したのは水に強い改造人間を作るためだったんだ。ショッカーめ、今度は海で何を企んでいるんだ。出たのはこの辺か。確かにショッカーの改造人間に違いない。まず奴らの企みを突き止めなくては。うん、今度は海の怪人か。僕ら明日朝早く潜ります。きっと何かを突き止めますよ。うん、うん、私は滝さんと手分けして反対方向を探ります。うん、水中の怪人と海音波、きっとこの辺りの海にアジトがあるに違いありません。それにしても早田のやつ一体何をしとるんだ。まもなく早田も来る。気をつけていくよ。ええ、
俺が相手だ。来い。隼人のやつ、もう来る頃だが。これ戻るんだ。オッケー、気をつけてね。君こそ気をつけろよ。危険な時は非常信号を忘れるな。よし、行こう。まだ来ないのかしら、うん、なんかあったのかしら。バカなこと言うもんじゃない。あ、来た。隼人さんよ。おい隼人、ずいぶん遅かったじゃないか。ええ、途中でショッカーのやつが。何、もう現れたのか。恐ろしいやつです。水の中ではとても手のつけられない魚の怪人です。魚の怪人？それじゃ滝たちが危ない。滝たちはどこ行ったんですか。朝早く海へ探りに行ったの。いかん、滝の手に負えるようなやつじゃないんだ。僕も次行きます。立花さん、あなた方はホテルを出ないでください。よし。お兄ちゃん、私のお兄ちゃんをきっと助けてきてね。みゆきちゃんだね。はい、必ずこのお兄ちゃんが連れ戻してあげる。現場。現場。大丈夫だ、きっと助けてきてくれるよ。うん。お前は24時間で海底作業員に改造されるのだ。俺はどうする気だ。立て。ショッカーか。信号が入ってます。
遅かったか。よし、滝の子は俺に任せろ。俺が追う。君はホテルに戻ってみんなを守ってくれ。向こうも危ない。変身。捕まえてきました。よくも邪魔してくれたな。貴様ら裏入門を狙っているのか。貴様もライダーの仲間か。アマゾニア、この男は FBI の滝という男だ。仲間の女と仮面ライダーも動いている。すぐ捕まえろ。この男をカプセルに入れろ。女をカプセルに入れろ。仮面ライダーをここへおびき寄せるのだ。仮面ライダーが侵入しました。待て、誰も出るな。奴をこの愛想まで引き込むのだ。おかしいな、奴ら何を企んでるんだ。ライダー滝、奴はどこだ。わからん、しかし何かを企んでるらしい。油断するな。よし、大丈夫ですか。滝、カプセル壊すぞ。今日は彼女、今日はありがとう。だな、仮面ライダー、ここがお前の墓場だ。何、それ。気をつけろ。ライダー、ここで暴れられるかな。おかしいな、バカに息が切れる。苦しいか、ライダー。この部屋の酸素は普段の3分の1しかないのだ。ライダー、死ね。あのスイッチだ。ライダー、勝負はお預けだ。引け。
俺は青柳さんを探す。早く脱出するんだ。よし、頼むぜ。俺はここを爆破する。早く脱出するんだ。ありがとう。おーい、大吉さん。お姉さん。秀ちゃん、助かった。アキ、無事だったか。なんとか脱出してきました。ああ、私のお兄ちゃんは大丈夫。仮面ライダーがきっと助けてくれるわ。本当？青柳さん、大丈夫ですか？はい、水上まで一気に飛び出します。仮面ライダー待っていたぞ。青柳さん、ミキちゃんが待っています。早く。参りおったか。ライダーキック。やってやった。やっぱり仮面ライダーが勝ったんだ。みゆき、みゆき、来てたのね。心配かけたな。仮面ライダーが助けてくれたんだよ。よかったよかった。みゆき、やったね。お兄ちゃんが帰ってきて本当によかったわね。これからうんと甘えなさいよ。そうよ、あんなに心配していたんですものね。皆さん、どうもありがとう。俺も投げてくんな。あ、ハヤト兄ちゃん。あ、思いもかけぬ強敵の出現にも耐えた一文字隼人は、限りなく襲うショッカーの必要さにより一層戦う決意を新たにするのだった。我らの仮面ライダーに送ったショッカーの次なる使者は空飛ぶ怪人ムササビードル。ショッカーの札幌爆破計画をキャッチした隼人たちは一路北海道へ。札幌、昭和新山、洞爺湖、真夏の北海道に大ロケーション観光。次回、空飛ぶ怪人ムササビードルにご期待ください。嵐とともにやってきた。誰だ誰だ、悪を蹴散らす嵐の男。仮面ライダー正義のマスク。待て、復活せ、電流復活せ、ディノ全開サイクロン。怒りを込めてぶち当たれ、ショッカーどもぶちのめせ。ライダーライダー